ちは、マリオンさん、リンカさん。言われた通り来ました。ありがとう。じゃあ、早速事情を説明させてもらうわ。でもその前に、私たちよりも先にアーシャに声をかけるなんてね。随分とこちらの事情に詳しいようです。身辺調査はもう済んでいるのでしょう。変な言い方ですけれど、あの、リンカさんはお知り合いの方ですか？そうね。簡単に説明すると、あれはリンカの兄弟よ。語弊はあるけど。それは見た通りそうでしょうけれど。以前に色々とあって、あの子と私たちは今敵対関係にあるの。私たちがこちらに来てからは、直接争うこともなくなっていたのですが、まさか、ここまで追ってくるとは思ってもみませんでした。気をつけてね。見かけはそっくりだけど、性格は正反対。あっちのリンカは相当たちが悪いわ。確かに、リンカさんと雰囲気は全然違う感じでしたけれど、でも、悪い人には見えなかったような。私と笑顔でお話ししてくれましたし。それも計算のうちでしょう。とにかく、油断はしないこと。わかりました。でも、同じ服を着ていると、どっちのリンカさんかわかりませんね。同じ服？リンカ、あなたのクローゼット、ちょっと見てきなさい。はい。マリオン、私の着替えが何着か消えています。なるほど、そういうことか。入れ替わられると厄介ね。マリオン、消えた服の代わりに置き手紙がありました。読みますか？ええ、お願い。リンカへ、ご無沙汰しています。あなたが消えて随分と探しました。私たちはあれからずっとあなたの裏切りを許してはいません。裏切り？なのにあなたは辺境でのうのうと暮らしている様子、許せません。ついてはせめてもの報いとしてあなたたちの大切なものを一つ奪います。楽しみに待っていてね、リンカより。本当に困った子ね。それにしても大切なものって？こちらに来てからマリオンがまとめていた調査報告書のことでは。そうかも。他には大切なものなんて悲しいくらいに何にも持ってないもんね。はい、マリオンの給料は盗むほどもありませんし。けど私の報告書にしたってあの子には使い道もないだろうし。なんだか大変なことになってきちゃいましたね。ええ、あなたには迷惑をかけたくないけれど、この先面倒なことになるかもしれない。もしリンカを見かけたら知らせて。決して捕まえようなんて思っちゃダメよ。いい？わかりました。すぐにお二人にお知らせします。事情はわからないけれど、リンカさんを見かけたらリンカさんに知らせて。なんだかややこしいことになっちゃった。